皆様、本日はですね、じゃん、こちらのブラックタイガー、こちらを使ってガーリックシュリンプ、1年ぶり、約ほぼ2年ぶりぐらいですね、ガーリックシュリンプ作っていきたいと思います。で、前回とはちょっと変わるんですけれども、今回はブラックタイガーを使ってね、いきたいと思います。じゃあまずエビの下処理からやっていきます。じゃあまずこちらのブラックタイガーなんですけれども、こちらのハサミ、キッチンバサミとかでもう背中側にガリッと傷を入れていって、傷っていうのも不思議だね。で、背中開いて、で、これでちょっと水、全部ね、この切れ込みを入れた後、背わたを水で洗い流したいと思います。で、気になる方は足とか切ってくれても大丈夫です。で、こうすることによって、味が染みやすくなるし、綿も取れるし、で、あと、殻ごとね、一応食べようと全然できるんですけれども、もし殻が嫌だよって方はね、こういう風にやっとけば剥きやすくもなるので、あと、食べるときにね、この尻尾のこの尖った部分危ないじゃないですか。なんで、こことか切り落としてくれてても大丈夫。普通に手でちぎってもいいけどね。じゃあ、水洗いしておきます。では、こちら、しっかりね、水洗いして背わたも綺麗になってますね。じゃあ、ちょっとここ、他の調味料とか準備する間に、少しだけ臭み取りしようかなと思うので、ちょっとまず余計な水分をキッチンペーパーとかで取ってあげて、ただあんだけ水洗いしたらね、そんな臭みもないと思うんだけどね。で、ここに塩。はい、お塩を振って、ちょっと軽く揉み込んで、でちょっとしばらく放置して、これを最後水洗いします。ではね、お次はこちらのニンニク。今回1玉国産のやつ買ったんですけども、1玉分全部使います。こちらをブンブンチョッパーで、以前のね動画僕見たらね、ブンブンチョッパーまだ持ってなかったですね。ただ粗みじん切りにしたいので、そんな細かくしなくて大丈夫です。10回ぐらいかな。ちょっとゴロゴロっとした感じ。これで大丈夫。ではこちら5分ほど放置したエビですね。塩で揉み込んで、こちら軽く水洗いします。はい、では水洗いしたエビをしっかりめにね、水分取ってあげて、でね、キッチンペーパーとかでちょっとこうやって1個ずつね、今回綺麗に拭いてあげてるんだけど、その時にこの尻尾の部分をね、ギュッと押すと結構水分が出てくるので、ここら辺もね、しっかりと取ってあげてください。ではこちらエビの背わたを除いて、ちょっと臭みを取って十分水分取った状態のエビです。で、こちらにオリーブオイルですね。結構たっぷりめに、今回ちょっとしばらくね、1時間ほどマリネしたいと思うので、たっぷりめにオリーブオイル入れます。一応ね、あんまりいつも量測んないんですけど、大さじで言うと大さじ5杯ぐらいは入れようかな。で、ここに先ほどのニンニクで、下味の段階でね、しっかりとニンニクに漬け込むんだけど、焼くときはちょっとニンニクは最初できる限り除いて焼いていきます。ここに塩コショウですね。少々で、お塩は結構少なめで、最初一応ね、臭み取りの段階でもちょっと揉み込んでるので、塩気は結構入ってると思うので、で、ここにパプリカパウダーを少々、ちょっと軽くね、甘みとあと色合いがすごい綺麗になります。白ワイン、何でもいいです。こちらを大さじ3杯ぐらいにしとこうかな。はい、で、ここにほんと軽く隠し味程度でいいんですけども、丸鶏ガラスープを少々、小さじ1杯ぐらいでいいです。そしたらこれをちょっと揉み込んで1時間ほどマリネしておきます。で、もっとがっつりガーリックってなったら、ちょっとね、少しガーリックパウダーとか出してもいいよ。今回こんなにニンニク入れてるからね、十分ニンニクの香りはつくと思うんですけども。じゃあこの状態で1時間ほどマリネしておきます。ではこちら1時間ほどマリネしたエビになります。こちらを焼いていくんですけれども、ちょっと揚げ焼きにしたいのでオリーブオイルは追加します。フライパンにちょいなみなみ。そしたらエビなんですけれども、できるだけちょっとニンニクは取り外して揚げ焼きにしていきます。まだちょっと火弱いですけど、どんどんちょっと入れていきますね。で、この状態で皮をパリッとさして、殻ごと食べても大丈夫なように仕上げます。しっかりと焼いてあげてください。
でまあ片面2分ずつぐらいは揚げ焼きしてあげてください。少しねカリカリに。はい、じゃあ今2分ほど経ったのでひっくり返していきます。はい、でこの状態でもまた2分ほど揚げ焼きにしていきます。では今両面2分2分ずつやって、さらにちょっと追加でよりカリカリにって感じで揚げてる状態なんですけれども、結構ねこのエビのこの皮の部分が白っぽくなるまでもう全然揚げちゃって大丈夫です。この方がねパリパリになってる証拠なんで。そしたらちょっともったいないんですけれども、この油は一回ちょっと取り除きます。でまあこの油が結構エビの香りはすごい強く出てるんで、この油を使ってパスタとか作ってもめっちゃ美味しいと思います。こちらがね取り除いたエビオイルです。これ多分パスタとかに使ったらすっごい美味しいと思うし、チャーハンとかのね隠し味じゃなくて油とかに使っても美味しいと思います。はい、じゃあこんな感じで先ほど下処理したエビはもういい感じに揚げ焼きになってカリカリになってきてるので、ここに先ほどのつけたマリネ液全部入れちゃいます。じゃあとりあえずマリネ液入れちゃいます。でここからもうニンニク祭りです。ちょっと火弱めた方が焦げちゃうからね。で味付け的には正直これでめっちゃ美味しいんですけども、ここにちょっとだけレッドペッパー入れて少し絡んで入れます。唐辛子、輪切りの唐辛子とかでもいいよ。ちょっとパンチの効いた感じにしたら、はい、であとはこのニンニクに火を通しつつエビとニンニク絡めていきます。で今火は強めの中火ぐらいです。でちょっとニンニクがね焦げすぎないようにだけは注意してね。でいい香りが立ったら最後ここにバター 30g 入れます。バター 30g、 このバターとニンニクの辛みをそれがエビに回ったらもう最高です。で最後バターがいい感じに溶けてエビと絡んだらちょいと黒胡椒、そしたらね最後上からパセリとかあとレモンとか絞って完成なので、こちらガーリックシュリンプ実際食べていきたいと思います。では早速実食していきたいと思います。いただきます。いただきます。まずは乾杯ね。俺ノンアル気分。札幌黒ラベル。うまーいって言わんときなんですよ。オッケー任して。乾杯。乾杯。うまーい。あ、ほんまにうまいわ。黒ラベルやばい。じゃあいっちゃいいいますか。ですか。いっちゃっていっちゃって。いただきます。じゃあいただきます。はい。金ごといけてますね。聞こえてる？やばい音今。いただきます。マジでちょっと待って、本当にわかる。前回よりも確実にパワーアップしてる。うまーい。本当にうまいね。超うまいマジで。これ本当に殻がねどうしても苦手な方はしょうがないけど、殻が好きな方は殻までうまいんで食べてほしいです。やっぱこれあとなんか味に奥行きがあるね。すっごい。うまっ。もうエビに臭みとか全くなくて、うまみよ。ただのうまみ。もうやみつき度合いが尋常じゃない。ちょっとね、レモンかけていい？めえ。幸せ。どんどん食べていい？やばいマジで。俺本当に
世界一のガーリックシュリンプだと思う。マジでうまい。やっぱさ自分ちそのこうちゃんが焼いてくれてるそのガーリックシュリンプってよく焼きなんですよ、だからもう腹まで食べたくなるガーリックシュリンプになってるのがマジでほんと個人的に最高。やっぱさ焼き加減って超大切だね、もうマジでバカうま。でさこの包丁で切ってるじゃん、この皮と身の間にすごいこのタレが入ってんの、めっちゃしっかり味がする。染み込んでね、これ夏やばいね。これ夏やばい。確かにもうでも暖かくなってきたねって言おうと思ったけどここ最近めっちゃ寒いよね。ここ最近めっちゃ寒いよね。確かに急にまた寒くなった。風も強いし。そうだから気温の差が激しいからね、皆さん風には本当注意して。ご注意を。うますぎて本当笑っちゃうってこういうことなんだね。なんかもうなんだろう、心の底からもう笑みが出てくる。めっちゃうまいこれ。さっきのエビオイルパスタに使いたいね。使いたい。チャーハンでもいいよね。これさ、なんだっけ、結構さガーリックシュリンプってご飯と食べてるみたいな、海外のあれだと。俺全然多分食べれるわ。俺やっぱねパンかパスタだね。パンかパスタいい。俺多分米でもいけるこれ。またこうちゃんがさこのこの分かるかな、この粗みじんになってるこれがいいんだよね。これによって一緒にこうニンニク食べられるからめっちゃうまいの。マジブンブンチョッパーマスターだからさ俺。ビール進んじゃう。このガーリックシュリンプを食べた後のこの油とかを一気にこのビールに流し込む感じがマジでたまらない。こうちゃんがねビール好きだったらね伝わると思うんだけど、ビール好きなかったら絶対今伝わってると思う。来てる。マジでうまいんだけど。マジでうまいね。うまっ。しっかりとっていい？マジでレモンかけたらよりさらにあっさりになるからまた変わる。レモンバージョンね。レモンバージョンかけてくれました。いただきます。全然違う。本当に美味しい。本当にうまい。どうぞ。ハンターの目つきになっちゃう今。俺の獲物に手を出すなと。もうさ最後の1個になるのもこれじゃ気づいたんだね。分かってた。奇数だと思う。でもちょっと申し訳ないですね。最後もうちょっとこのガーリックね、有り余るガーリックを山盛り乗せて、じゃあで振り出しに戻ったんだけどちょっとオイルでコーティングされてるからさ、じゃあいきますね。いただきます。いい音だね最後までいや素晴らしい。ということで本日はですね前回よりもさらにグレードアップしたやみつきガーリックシュリンプをこうちゃんに作っていただいたんですけども、マジで僕ガーリックシュリンプやっぱお店にあったら必ず頼むんですけど、本当にお店よりうまいと思う。こうちゃんのはマジで世界一うまいと思うから、ぜひ皆さんね簡単だし作っていただきたいなっていうのと、あと殻が好きな方はねこうちゃんのこの焼き加減ここまでパリパリにしてあげるのが本当に僕はポイントだと思うんで、ここまでになってるのってねお店だとね結構なかったりするんですよ。ちょっとね中身だけ食べるのかなみたいな、ちょっと殻不安定みたいな感じがあるんですけど、やっぱここまで焼いてあげると殻まで本当に美味しく食べられるんで、ぜひ作っていただきたいなっていうのと、あと調味料もねさらにねこうちゃんが工夫して足してくれてると思うんで、そこら辺もね真似してぜひ作っていただけたらなと思います。はい、ということで本日は以上になります。ごちそうさまでした。ごちそうさまでした。最後までご視聴ありがとうございました。またね。バイバイ。